ボス TV ゆうじです。今日の動画はですね、前回倉庫の中でマキタの高圧洗浄機を使ったんですけど、いまいちちょっと暗くて全然わからなかったと思うんで、やっと運搬車のスターターの紐が直りましたんで倉庫から出してきました。どれぐらい綺麗になるかっていうところをもう一度検証したいと思います。前回はまあいろいろこうゆっくりとしながら洗ったんで、実際は1時間持たない感じでしたね。40分ぐらいだったかなと思って、でトラクターは、まあ、後ろと、まあ、半分ぐらいしか洗えなかったイメージですね。で今回は、前回給水タンクから吸い上げて、検証しましたけど、水道ホースから水を供給して、でどれぐらいバッテリーを持つかっていうのを検証したいと思います。まあ、これでバッテリーの差が出るかっていうところもちょっと私見たいんで、ぜひやってみたいと思います。今日は天気いいからね、洗車日和。じゃあ今日も頑張っていきましょう。はい、水道のホースから、まあ、ジョイントをつなげて、このホースが約3メーターですね。でここの方につないでいます。で前回はまあ大体こっち半分しかできなかったですね。ああこのねロータリーがカバーが壊れてるんだけど、どげなっちゃうのかな。もう修理頼んで1年も経っちゃうんだけど全然クラスやん。まあ素人の農業者はもうなめられちゃうな。どげでいいと思われちゃう。もう1年も経つにな、クラス修理どげなっちゃうのかな。おやんダメじゃん。ここのカバーがこうもう下がっちゃうね。多分ここの機能が多分これぶつけてな。俺がぶつけたんじゃねえんだよ。倉選手どげなっちゃうのか。こっち半分はもう洗えてない状態です。こんな感じでね。はい、まあでも使った後はすぐに洗わないかんですね。はい、それではやっていきます。でもう今日は最初からサイクロンノズルで、標準モード、これで最初からいきたいと思います。で時間がちょうど13時31分。じゃあこれで洗浄力とバッテリーがどれぐらい持つかやってみよう。
大体1社洗うことができました。まあ半分は前回洗ってたと言いつつも、もう1回まあぐるっと1周回りましたけど、十分1社洗いましたね。でバッテリーはあとどれぐらいか見てみましょう。バッテリーの方はあと残量1ですね、1ぐらいですね。まあ、もうちょっと使えるんで、まあ、地面に結構泥が落ちましたので、ここの泥をちょっときれいにしていこうと思います。はい、バッテリーがなくなりました。今が57分。約30分ぐらいですね、30分ぐらいのバッテリーが持つような感じです。あまり変わらなかったな、給水タンク使うのとそう変わりはなかったです。なんか前回も撮影しながらだったんで、まあ、なんか40分ぐらい持った気がしたんですけど、多分まあそれぐらい30分ぐらいだったんでしょうね。はい、ということで今日は高圧洗浄機のバッテリーがどれぐらい持つかの検証動画でした。まあ、今回はタンクから取らずに直接ホースから水を供給してバッテリーの持続が長くいけるのかっていうのを検証しましたけど、結果はあまり変わらない感じですね。なのでまあ水道から引かずにタンクを使っても、まあ、これぐらいの能力を発揮できるということです。今日さっとやりましたけど、トラクター1社は洗えます、さっと。まあ50リッターのタンク1杯では水が足りないので、水をちょっと補給しながら、あと予備バッテリーも多分あった方がいいと思います。それを使いながらやればいろんな場面で使えると思います。マキタの高圧洗浄機の動画が連続になりましたけど、この動画が参考になったと思う方はグッドボタンよろしくお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いします。ということで今日はマキタ充電式高圧洗浄機のバッテリーがどれぐらい持つか、トラクターが1台洗えるのかの検証でした。それでは次の動画でお会いしましょう。